シングルマザーで自由奔放な私の妹は、姪っ子である中学生の娘を放置して彼氏と旅行に行ってしまった。連日の猛暑にもかかわらず、電気代がかさむことを理由にエアコンの使用を禁止して、うだるような暑さのアパートから私に助けを求めてきた姪っ子。もう香織には任せておけない。姪っ子は私が引き取る。香織は後悔するって言うけど、それはどちらかしら。私はかよ、42歳。一つ年上の夫、徹と、両親が残してくれた古い定食屋を細々とやっている。夫はもともとこの店の従業員だったのだが、父が気に入り結婚することになった。夫は思いやりの深い人で、結婚生活は幸せだった。ただ一つ、残念なのは子供に恵まれなかったこと。それでも、これからもずっと二人の生活を大切にしていこう。と言ってくれる夫。それに僕たちにはアリサちゃんがいるし。アリサというのは私の姪っ子だ。幼い頃から毎日のように遊びに来て、我が子のように可愛がってきた。私には年の離れた妹がいる。それがアリサの母親で、名前を香織という。妹は中学に入学するまで病弱で学校を休みがちだった。両親が高齢になって授かった子ということもあり、随分甘やかされて育ってきた。おまけに整った顔立ちをしているものだから、周りからちやほやされてきたのだ。美人で甘え上手な妹を世の男たちが放っておくわけがない。実際、中学生の頃からモテていた。その容姿と性格はいつか身を滅ぼすのではないかと思い、一度だけ忠告めいたことを言ったことがある。やだお姉ちゃん。私の方が美人に生まれてきたからひがんでるの？みっともない。と一生されて終わり。さすがに傷ついて、もう何も言うまいと決めた。妹は中学生の頃から何人もの男と付き合い、早くに結婚した。そしてアリサが生まれる。しかし間もなく離婚してしまったのだった。妹はシングルマザーとしてアリサを育ててきた。働きながら一人で娘を育てていると言えば聞こえはいいが、実際は育児に無関心だった。仕事も長続きせず、夜の世界に飛び込んだが、お店を転々としているようだ。離婚してからも何度も彼氏ができては別れての繰り返し。アリサがいるから私は再婚できないのよ。男に振られるたびに娘のせいにする。妹はアリサを家に預けて出かけることが多く、だから余計に私たち夫婦は実の娘のように思っていた。でもそんな家庭環境で育ったアリサは中学生になると不登校気味になり、生活が荒れていった。うちに顔を出すことも少なくなっていた。アリサが来なくなってどれくらい経っただろう。少なくとも半年はアリサにも香織にも会っていなかった。8月に入り猛暑が続いていたある日、夜になっても熱気が冷めることはなく、閉店準備のためにのれんをしまおうと外へ出ると、ムッとする空気がまとわりついてきた。その時だ。お店の電話が鳴った。こんな時間に誰だろう。定食屋とはいえ、夜はお酒も提供しているので、店を閉めるのは遅い時間なのだ。助けて！電話に出ると、切羽詰まったような声が聞こえてきた。え？かよちゃん、助けて！もう死んじゃうよ！アリサ？アリサなの？何があったの？返事はない。アリサ、どこにいるの？家？かすかに聞こえた気がした。私はエプロンをかけたまま店を飛び出した。アリサと香織のアパートは定食屋から歩いて行ける距離だ。深夜の人通りのない道を私は全速力で駆け抜けた。
アパートの階段をつまずきそうになりながら駆け上り、部屋のドアを開ける。鍵はかかっていなかった。電灯はついているもののエアコンは効いておらず、外と変わらない熱気だ。室内は衣類やペットボトル、お菓子の袋などが散乱している。その中にアリサが倒れていた。アリサ？アリサ！私は駆け寄り抱き起こす。どうしたの？何があったの？アリサが目を開ける。頭が痛くて、体が重くて、死にそう。こんな日に冷房もつけないで何やってるの？お母さんは？彼氏と旅行中なの。電気代が高いからエアコンは使うなって。え？リモコンを隠していっちゃったから。なんですって？自分の娘に何ということを。怒りがふつふつと湧き上がる。濡れタオルでアリサの体を冷やし、冷蔵庫には何も入っていなかったので、水に塩を入れたものを飲ませた。アリサは少し落ち着いたようで、顔色も良くなってきた。私は妹に電話をかけた。何度かけてもつながらなかったけど、しつこくかけ続けると、彼女が酔っ払った声で電話に出た。何？今忙しいんだけど。遊び歩いてて何が忙しいよ。ああ、お姉ちゃん？どうしたの？どうしたのじゃないわ。エアコンのリモコンはどこに隠したのよ。だって、電気代高いんだもん。うちシングルだからさ、払えないのよね。彼氏と旅行するお金はあるのに？それとこれとは別。婚活のためにお金使って何が悪いの？婚活じゃない。ただ男に貢いでるだけでしょ？やあね。人聞きの悪いこと言わないでよ。私は本気で婚活してるの。アリサがいるせいで、いつもうまくいかないのよ。香織。アリサは私が連れて行くわ。へえ、あの貧乏定食屋で働かせるの？私が引き取るって言ってるの。私が育てるわ。さあ、子供なんてお金ばかりかかって大変よ。でもお姉ちゃんが欲しいって言うならあげる。後悔することになると思うけど。後悔するのはそっちよ。私はそのままアリサを連れて帰った。夫はびっくりしていたけど、事の経緯を話すと憤慨して、こんなことならもっと早く家に来てもらえばよかったな。と言ってくれた。徹さんとかよちゃんの迷惑になるから。とうつむくアリサに夫は、そんなことはない。アリサちゃんが来てくれたら僕たちは嬉しいんだ。君のことを本当の娘のように思っているんだから。何も遠慮せずにここが自分の家だと思って過ごしてほしい。うなずくアリサの方に涙が伝っていた。たった一人の親に見捨てられてかわいそうなアリサ。それだけでも私たちの怒りは収まらないのに、さらに腹立たしいことに、妹は旅行から帰ってくると彼氏と同棲を始めたのだ。アリサの荷物を取りに行った時、彼氏は不在だったが、男物の衣類や洗面用具が散らかっているのを発見してしまった。娘を追い出しておいて、彼氏と暮らすなんて何を考えてるの？一緒にいたアリサもそれに気づいたらしい。アリサは深く傷ついたのだろう。それから何日もご飯もろくに食べず部屋にこもりきりだった。そんなアリサが不憫でならなかった。絶対うちで幸せにしてやる。と息巻いたものの、しがない定食屋のおば夫婦の家に来て、アリサは幸せになれるのだろうか。店が繁盛したことはなく、生活はとても厳しい。こんな環境で子供を引き取って本当に良かったのかと思い悩むこともあった。でも、アリサが来てからお客が増えていった。アリサが懸命にお店を手伝ってくれたのだ。アリサは妹の子だけあって、ルックスがいいし愛想もいい。
アリサが笑顔で接客してくれるおかげでリピーターが多くなった。若い子ならではの感性でいろいろ提案してくれたことも大きい。大掛かりなリフォームはできないけれど、店内の模様替えをしたり、看板をカフェ風にし、写真映えするよう定食をおしゃれに盛り付けた。さらにアリサはドリンクやデザートメニューも考案してくれた。SNS で紹介されることも多くなり、若いお客さんも来てくれるようになった。こんなに忙しいのはお店を受け継いでから初めてだ。これならアリサを進学させてあげられるわ。でもアリサは、私は高校に行かなくていいよ。お店をずっと手伝う。と言う。何言ってるの。あなたのおかげで売り上げが伸びたのよ。何も遠慮することなんかないわ。私はアリサに高校生になってほしいな。今までの分も含めて青春を取り戻しておいで。いいの？もちろんよ。そのつもりであなたをここに連れてきたんだから。かよちゃん大好き。嬉しいことを言ってくれる。それからアリサは学校へ行くようになった。放課後や土日はお店を手伝ってくれながら必死で勉強をしていた。その頑張りが実を結び、アリサは晴れて高校に合格した。高校生になると放送部に入部し、校内放送や映像制作を手掛け、大会にも出場するなど青春を謳歌していたようだ。そしてこの頃から人前に出る仕事に興味を持ち始めたらしい。好きなことを仕事にするためには学業が大事だということも分かってしっかり励んでいた。その成果は難関大学入学という形で現れる。ついに大学生になったのだ。大学に通う傍ら、アナウンススクールにも行き始めた。忙しい中にあっても大学生活を楽しみ、ミスコンにも出場したアリサ。なんとグランプリに選ばれた。それだけじゃない。アリサは大学を卒業するとテレビ局に就職。狭き門を突破してアナウンサーとして採用された。とうとう夢を叶えてしまったのだ。アリサ、すごいよ。本当におめでとう。かよちゃんとトールさんのおかげだよ。あのままだったら私、とても夢を叶えることなんかできなかった。アリサが頑張ったからだよ。私はアリサを抱きしめた。就職と同時に家を出て一人暮らしすることになったアリサ。旅立つ日は涙が出た。私はすっかりアリサの母親になっていたのだ。アリサが初めてテレビに出る日、店を臨時休業にし、夫と二人でテレビの前でドキドキしていた。親バカだと思うけど、録画ではなくリアルタイムで見たかったのだ。手に汗を握りながら画面を食い入るように見つめる。アリサ以上に緊張していたかもしれない。彼女も緊張していたのだろう。やや硬い感じは見られたけど、無事にニュース原稿を読み終えた。私たちは体から力が抜けて、しばらく立ち上がれなかった。今日はお店もお休みだし、二人でお祝いしようか。夫の提案に私はうなずいた。その時、私の携帯電話が鳴った。妹からだった。彼女から連絡が来るのは何年ぶりだろう。それくらい音信不通だった。ねえ、ちょっとなんで教えてくれなかったのよ。アリサがテレビに出てるじゃない。そうよ。アリサ頑張って夢を叶えたの。貧乏定食屋でよく大学まで出せたわね。こうなるのが分かってたから借金してまで大学に行かせたんでしょ。私だって分かってたらアリサを手放さなかったわ。こうなるってアナウンサーになるってこと？まさか、私だって信じられなかったわ。アリサが自分で夢を見つけて叶えたの。それに、うちは借金なんかしてない。お姉ちゃん、いつも強がっちゃって、相当無理してきたでしょ。アリサの稼ぎを当てにしてるんだろうけど、残念だったわね。は？アリサの母親は私よ。ちょっと何言ってるの？そんなこと考えてないわ。今まで育ててくれてありがとう。アリサを返して。え？
それまで一度だってアリサを心配して連絡してくることもなかったのに、アリサがアナウンサーになったと知った途端、返せだなんて虫が良すぎる。アリサのお給料を当てにしてるのはあなたの方なんじゃない？当たり前でしょ？産んでやって、中学まで育てたんだから、親孝行してもらわなきゃ。アリサの稼ぎは私のものよ。母親らしいこと少しでもしてきたつもり？あの子がアナウンサーになれたのは顔がいいからよ。私譲りでしょ？感謝されてもいいと思うけど。確かにアリサは妹に似て美人だ。だからって顔だけでアナウンサーになれるわけじゃない。アリサはもう独り立ちして家を出たの。自分の人生を生きているのよ。それがなんだっていうのよ。親は一生親でしょ？もしもアリサが本当の母親を恋しがったら、私にはどうすることもできない。だけど、妹だって分かっていないことがある。あれから9年も経っている。あなただってその分年を重ねているのよ。妹にはアリサの連絡先を教えていないので、それから何度もこっちに電話があった。しつこくアリサの連絡先を聞かれたが断っていた。ねえ、どうして自分の娘の連絡先を教えてもらえないわけ？私、親なんだよ。アリサの気持ちがわからないからよ。は？アリサの意思なんかどうでもいいじゃん。親なんだから、子供の連絡先を知るのは当然でしょ？じゃあ、アリサに聞いてみるから待ってて。でも、アリサ忙しくて、あまり連絡取れないのよ。早くしてよね。香織とのやりとりの後、ほどなくしてアリサから連絡があった。久しぶりに電話してきたと思ったら、トールさんとかよちゃんのお店をテレビで紹介していい？突然のことで何のことやら頭が混乱していた。聞けば、アリサが出演する情報番組の中で街の人気店を紹介するコーナーがあり、その番組でうちの店を紹介したいと推薦してくれたらしい。しかも生放送だ。そんな、こんなボロ定食屋恥ずかしいよ。何言ってるの？素敵なお店だよ。生放送なんて絶対無理。ちょっとの時間だし、かよちゃんとトールさんはいつも通りにしていてくれたらいいんだから。と言って笑うアリサ。後でスタッフから連絡が行くと思うからよろしくね。なんだかんだと言いくるめられ、テレビ出演することになってしまった。電話を切ろうとするアリサに私は、香織からまた連絡があったわ。あなたの連絡先を教えてって。アリサは一瞬黙り、それから、取材の日、あの人も呼んだら？と言った。テレビに出られるって知ったら絶対来るでしょ。着飾って張り切ってやってくる妹の姿が目に浮かぶ。じゃあよろしくね。電話は切れた。妹も一緒にテレビに出るのか。定食屋のイメージが壊れそうで憂鬱だった。生中継の日、アリサと取材スタッフがやってきて放送が始まった。アリサがお店と私たち夫婦を紹介してくれる。私はガチガチで多分笑顔が引きつっていたと思う。お店の人気メニューとドリンク、デザートを試食しながらアリサがカメラに向かって言う。実はこのドリンクとデザート、私が考案したんですよ。ここ、私の実家なんです。それではお二人はアリサさんのご両親なんですね。スタジオの声が聞こえ、私は一瞬ドキッとした。本当の親ではないからだ。でもアリサは迷うことなく、そうです。とにこやかに答えた。お母さんお若いですね。という声が聞こえ、さらに驚いた。妹ならともかく、私が容姿を褒められるなんて思いもしなかったからだ。そりゃそうですよ。ここの定食は安心安全な食材を使って栄養バランスも考えられているから健康と美容にいいんですよ。だから元気だしお肌も綺麗でしょ？
アリサがそう言ってくれて、私はなんだか恥ずかしくて居心地が悪い。でも嬉しかった。だからアリサさんもそんなに綺麗なんですね。とスタジオからの声が届いたとき、乱入してきた奴がいた。妹だ。妹はいつもの夜の仕事に行くような格好をしていた。定食屋にはどう見ても似つかわしくない。ちょっと、この人は私の姉。アリサの親は私よ。アリサが綺麗なのは私譲りなのよ。あらあら、おばちゃんが乱入してきちゃった。え？突然の出来事にもアリサはうまく対応してみせる。いや、これがアリサの狙いだったのだ。おばちゃんって何言ってるのよ、アリサ。私ママでしょ？やあねえ、おばちゃん。今、テレビに映ってるよ。アリサがそう言うと、スタジオも。おばさんって面白い人ですね。と、妹が冗談を言っているという流れで進行する。おばさん、若い頃はお綺麗だったんでしょうね。え？スタジオからの声に妹は動きを止めた。若い頃はって、今も綺麗でしょ？笑いが起きる。どうやら妹は笑いを取ろうとしていると思われているようだ。おばちゃん、もう年なんだからそんな格好やめたら？え？妹は思わず自分の衣装を見下ろす。似合わないよ。は？そんなことないわ。私をほったらかして命の危険にさらした人を親とは思っていません。大切に育ててくれた定食屋のこの2人が本当の両親です。妹のプライドがズタズタにされた瞬間だった。アリサの最後の言葉は意味深だったものの、特に追求されず中継は終了した。でも、その放送をしっかり見ていた人がいた。婚活中の妹が今付き合っている彼氏。彼は妹にテレビに出るから見ててと頼まれ番組をチェックしていたらしい。そこで妹に娘がいたこと、そして娘にひどい仕打ちをしていたことが暴露され、年齢を偽っていたこともバレてしまい、結婚の話が出ていたのに破談になってしまった。妹はその後、年齢的に水商売の仕事が難しくなって、今や他の仕事を探している。アルバイトが見つかっても長続きせず、男に貢いで婚活しようにもそのお金はなく、安アパートに引っ越して一人で寂しく生きているようだ。私たちの定食屋はというと、アリサの生中継をきっかけにさらにお客さんが増え、おかげでリフォームすることができた。もう貧乏定食屋とは言わせない。アリサはやがて取材で知り合った有名フレンチレストランのオーナーシェフと結婚し、元気な2人の男の子の母親になった。子供を授かることがなかった私たちに孫ができたのだ。私たちは定食屋を続けながら孫の面倒を見たり、忙しく、そして幸せな日々を送っている。アリサの旦那は間もなく2号店を出す。そのお店には我が定食屋が守り抜いてきた自慢のコロッケが特別メニューとして提供されるのだ。